しい。オッケー。あ、すごい。アジアとか世界中のすごい。食べ方ができるし、そのことですね。いろんなブースがあります。ラテンアメリカ、ノースアメリカ、ヨーロッパ、アジアなどなど。行ってみましょう。ジャパン、ベジータベーター、これ見たことないやつ。タイランド、メロンフロッティ、インディア、フレッシュティ、コリア、ミニッツメイド、ジョイ、インディア、サムズアップ、チャイナ、スマート、チャイナ、スマート、その2、タイランド、このファンタアップルキウイなんですけど、これ全部で一応飲み比べた結果、AK トップ1はファンタ、タイランドです。コッコの一番が、誰だっけ？コリア。コリア。こちらのジョイっていうやつね、でした。一番面白かったのは、これね。インディアのサムズアップなんですけど。色はね、こんな感じでコーラの色なんですけど、なんかね、なんか鼻だから抜けるなんかがあって、第一印象、薬です。はい、ということで、アジアブース以上になります。次行きます。ベネズエラのフルーツティー、ここどこ？ホンジャラスか？ホンジュラスのなんちゃらなんちゃら、ドミニカのなんちゃらなんちゃら、ブラジルのなんちゃらなんちゃら、メキシコ、コスタリカ、チリ、ペルーっていうラインナップになってますね。はい、ということでここでもまた1位決めたいと思うんですけど、まあ、ここはちょっとね、せーので指さしていきたいと思います。いきますよ。いい？いい？せーの。もう結構分かれましたね。やっぱりね、AK はね、やっぱこのインカコーラ、これ、何、ペルーでね、私、本当に2本も買いましたから、1本は自分用で、1本はコッコ用にお土産用で買ったんで、まあ、安定のこれね、でも結構これと迷ったんですよ、これが結構美味しかった。馴染みのあるリンゴジュースの炭酸って感じ、これも美味しかった。で、コッコはこれ。ここはシンプルに、ピーチティー、ベネズエラ。そう、一番謎だったのは、あ、今彼が飲んでますね。そう、謎だったのはこの2つ、このブラジルと、あ、彼も飲んでますね。このブラジルとメキシコのジュース、なんか、なんていうの、パッとしない味。そう、はっきりしない。そう、だから結構他の飲み物は味が濃いっていうか、はっきりしてて、こういう味っていうのが言えるんですけど、なんか微妙な、なんかポッてした感じの飲み物です。ということで南米編以上です。では次行きます。はい、続きまして、こちらノースアメリカ、今私たちが行ったところね、普通にアメリカ。ラインナップ的にはこれ全部ね、場所はノースアメリカって書いてあるんですけど、なんか読めない、よく読めないやつと、ミニッツメイド1、2、味違いですね。フルーツポンチと、また忘れてた、ザクロとビタミンウォーター、このよくわかんないバーグスってやつと、タブファンタのブルーラズベリーってやつとスプライトですね。はい、ということで、せーので指差しいきたいと思います。いきます、せーの。はい。ここはね、問答無用でこれでございます。スプライト、もうスプライト神様、私の一番好きな炭酸飲料と言ってもいいぐらいのスプライトですね。こちら輝きました。そしてちょっとね、一番うんっていう味だったのが、もう群を抜いてこちら。色はねコーラなんですけど、もうね、香りと味がバンテリン。もうものすごい飲み物をね、ノースアメリカの皆さん飲んでいらっしゃいます。素晴らしい。はい、ということで、そうだ、一つね、これを見せたいんですよ、皆さんに。これがね、本当に見た今ご覧ください。素晴らしいカラー。実はね、ウォルマートとかスーパーマーケットにこの色のケーキが売ってるんですよ。なんで、おそらくアメリカの皆さんはこの色が好きなんだと思います。味はね、甘い。もう本当にあの科学の甘みの味がしますね。はい、ということで、以上ノースアメリカでございました。ビバってやつ、スペイン、ロシア、
スウェーデン、グリース、なんだ、ギリシャ、ジャーマニー、イタリーっていう、ラインナップですね。ということで、この中でトップは見たいと思います。いきますよ、せーの、ですよね。パンとパイナップルが一番美味しかった。でね、このヨーロッパの特徴なんですけど、なんか全部ほとんどなんかね、味が薄いこの辺とかこの辺は味が濃いんですけど、他は味が薄くて、でも一応あの他の飲み物みたいに化学調味料が入ってて、それの味がすごい感じる。すごい鼻に化学みたいな感じで来る感じの飲み物が多かったです。それに一番面白いやつ紹介したいのが、このロシアのスプライトなんですけど、よく見てください、こちら。あの、みんな触って削れてるんですけど、ここにね、キュウリのマーカーが見えますかね。これ実はスプライトとキュウリが混ざってるんですよ。ここにもキュウリいるんですけど、そう。実はね、私異世界一周中どっかの国でこれ試したんですよね。一見奇抜な組み合わせで、えってなると思うんですけど、トライしてみてください。意外とね、合うの。考えた人天才やって感じ。そう、一番うんって思ったのが、これがね、なんかすごい味だった。もうなんて言えばいいんだろう、すごい味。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 色とかね、こんな感じのね、もうザっていう感じの。なんか一口飲んだ時の味が全然持続しない。もう飲んだ、はい終わり、でも液体は口の中にあるみたいな感じの、なんか不思議な感じの飲み物ですね。モルドバです。はい、ということで以上ヨーロッパ編をお送りしました。はい、次に続きまして、次はアフリカのブースにやってまいりました。ということで商品紹介します。サウスアフリカ、南アフリカですね。ビボっていうキャンディーパインナッツ、これがモーリシャスですね、これもサウスアフリカ。そしてこれはジブチ、ジンバブエ、マダガスカル、タンザニア、ウガンダっていうラインナップになっております。はい、ということでここのね、トップは決めていこうと思います。せーの、わお、分かれました。テンプレが私はね、このタンザニアのこのジンジャービアですね、結構ジンジャーの味強いんですけど、おかげでその甘すぎな感じがちょっと中和されて、まあ、ペットボトル500あっても飲めるかなって感じですね。他はちょっとあれ甘すぎて 500ml のペットボトルは辛いなっていう感じの私の印象です。で、ここはマダガスカル。美味しいよ。すっきりしてた。甘いけどすっきりしてたし。そうね。そう、このラベルのようなね、そうそう、爽やかさはあったなっていうところですね。南国気分を味わえる、ね、そうだね。確かに一番うんって思ったのは、私的にこのジブチ。ジブチ。これもうね、一言で言うと歯磨き粉。本当に歯磨き、あのね、何だったっけ、あのアイスのさ、チョコミントか、チョコミントがもう大好きで大好きで、しょうがない人はこれ好きかもしれない。あとこれはね、かき氷のシロップを飲んでる感じです。でこれはあんまり味に特徴がなかったのと、これもあんまり特徴なかったね。でこれはキウイマンゴー、普通にキウイとマンゴーのフルーツです。でこれのもね、面白かった、パイナップルプラス、ココナッツかな、なんでココナッツが好きな人好きかもしれない。でもね、ビボシリーズは総じて死ぬほど甘いです。まあ、そんな感じのラインナップですね。はい、ということでこれ最後になるかな。はい、ということで以上アフリカでした。はい、奥にはですね、コーラだけのメニューのとこと、こんな感じでですね、フリースタイルってやつで、タッチパネル式でちょっと最新の感じの、この感じ。オールドリンクスとか、ノーカロリーとか、カフェインフリーとか選べるんですね。これ面白いね。あ、すごい、めっちゃ種類あるやん。面白い。ちょっと口がバカになってきました。わかる。シロップ飲みすぎて。
ちょっとお腹いっぱい、もうね、たっぽんたっぽんなんで、も胃が。ウォーターちゃんと出るよ。ウォーターあるんだ。ウォーター大事よ、本当に。一番体にいい。いや、間違いない。はい、ということで行ってまいりました。4時間くらいかね、うん、めっちゃエンジョイしましたよ、私たち。すごかったわ。もう元チケットに元とかあるか分かんないけど、うん、元取れるぐらいめっちゃ楽しみましたよ、本当に。堪能堪能。楽しかった、まあ、ただね、糖分取りすぎて今お腹なんかタッポタポなのと、なんかもう頭おかしくなってますね、今。マジで、まあ、甘いもんいらんない今な。もういらん、しょっぱいのが欲しいな。そう、しょっぱいもん、せんべいとかね、食べたい気分になります、皆さんも。でもね、皆さんぜひ来てみてください。ここめっちゃ楽しいから、アトランタ来たらね。本当にネットとかで見てたら、そこまでおすすめじゃないとか書いてあったんですけど、私たち的には結構おすすめでございますよ。はい、うん、楽しかったね。ぜひ来てくださいね。はい、ぜひ来てください。はい、ということで以上、ワールドオブコカ・コーラからお送りしました。バイバーイ。いろんな音楽がいろんなところから聞こえる。